聖地の通り本日マジで厳しくなる奇人ラティナムの登場だ。
魔法鍛冶を営む鉄の魔法使いベルムの登場だ。自慢の鎧に身を包み、どんな戦いを見せてくれるのか。 闘志に燃える戦士も登場だ。たぎる溶岩の熱気を携えて現れた。この火力、マジ大やけどに脅威だぜ。それでは両者、マジで準備はいいか。第2試合。 演算を始めよう。よし、バチバチと闘志の火花を散らす。私はマジそのもの。行け。 もちろん。レッドサイド、まだまだ終わらない。ここからは答えられるか。 やっと私の番ですか。光栄でもいいですかね。両親、ジェイクと呼び方っている。血やらばい地域の末路を狙いすますその眼光、シャープンです。 どこだ。 魔法の応酬だ。まだまだ勝負は分からない。 行くよ。
現実在の魔法使いガラツコだ誰も見たことのない真の姿がついに明らかとなるか。 闘志に燃える戦士も登場だ。 たぎる溶岩の熱狂たったえて現れたこの火力マジ大やけどに脅威だぜ。それでは両者マジで準備はいいか。準決勝マジマジファイト。 演算を始めよう。光栄でもいいですかね。魔法と魔法のぶつかり合い英知を競い互いに高め合うマジファイトの始まりだ。はい、暗いくせ。 レッドタイトル止まれない。
合終了。しておけよ。勝者ブルーサイト。今大会の協賛、ティタの骨董品店から店長、ティタの寿司が自ら登場だ。その勝者は、どう見闘志に燃える選手も登場だ。たぎる溶岩の熱気を携えて現れた。マジ。それでは両者マジで決勝戦、マジマジフォ。ドボンに付き合って。さあ、お前たちのマジファイト。世界の仕事が切って落とされた。おやおや、行け、落ちろ。激しい魔法の応酬だ。まだまだ勝負は分からない。レッドサイド、まだまだ終われない。ああ、やっただ巻き返せるか。レッドサイド、まだまだ終われない。ここから巻き返せるか。普遍の知性こそが真理を導く。行け。そこまで。また一つ点数を取り除いて。